にということで今回もやっていきたいと思います。ってことで今回も新しくこの島の住人になってくれる人が来たので QR コードを読み取っていきたいと思います。はい、 QR コードを読み取る。ゆりさん、ドライ系、第一印象自信家、特徴、形式的、負けず嫌い、短気、ズバリ言い切る、成果にこだわる、テキパキ型、強気に頑張るタイプ、目標が高ければ高いほど燃える、少しおっちょこちょいな面も。いいね、そのギャップ。はい、それじゃあマンション見てこう。基本的にあれやね、結婚しとる人らしか残してないけん、めっちゃ自宅におるでみんな。はい、それじゃあ今回新しく来た、はい、ゆりさん、ゆりさんこういう感じの部屋におるんや。なるほどね。ゆりでございます。強気で負けず嫌いな女です。強気で負けず嫌い。なんかあれやね、猫の格好でさ、この色やったらあれじゃない、あの秘密の国の、秘密違う、不思議の国のアリスの自社猫みたいな。ありがとう。はい、キッシュでもどうぞ。いただきます。ほいほい、どうすか。すごく美味しかった。よかったよかった。これからまた新しい人たちをね、いっぱい入れていってみんな仲良くなってくれるといいんだけれども。はい、そして友達マークが、リミちゃん、誰と喧嘩をしたの。誰と喧嘩をしたんすか。もう黒影と喧嘩しました。おー、黒影さん、じゃあ仲直りしよう。それは、この間も沈めてください。うんうん、今のところ超大好物とかなんもないけんね。梅干し、いただきます。梅干し酸っぱくて正気に戻るかもしれん。どう、すごく美味しかったって。よかった。あ、好物1位になったんですけど、梅干し。タイの池作りより上、めっちゃ安上がりな感じやん。絶対タイの池作りの方が美味しいよ。はい、ちゃんと仲直りできるんだろうか、このちっこい二人ね。かわいい。身長がかわいい。この間はごめんなさい。どうだ、こちらこそごめんなさい。よかったよかった。今の黒影さんの格好結構好きなんやけど、私。うまくいきました。ありがとうございます。いえいえ、よかったよかった。梅干し1個食べただけで胃の中そんなに湿るかな。やばいね、どんだけなんだよ。はい、それじゃあ犬レンタル券。はい、どうぞ。道具、犬レンタル券をプレゼントしました。お礼にこれもあげます。ほいほい、実用品オルゴールをもらいました。ありがとう。誰かに似てるって言われると複雑な気分になります。誰かに似てる、誰なんだ誰かとは。私よく私の友達に似てるとか、私の親戚の人に似てるとかめっちゃ言われるけど、ね。はぁ、って感じや。はい、リボちゃん、入ります。フラダンス中？どうもです。どうもです。くしゃみが出そうで出ません。おう。それは手伝いましょう。くしゃみ、鼻で鼻のあたりをこすってくしゃみを出してあげましょう。はい、スタートー。こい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 。へっ。へっ。へぇー。お、おー、来たー、よかった。また最近ちょっとね、くしゃみ失敗が多くなってきてるんね。よかった、久々の成功。ありがとうございました。いえいえ。これにこれもあげます。なんでしょう。実用品、風邪薬をもらいました。ありがとう。さっき、旅人と仲良くなったんで、新
ので遊びに行ってきます。うん、いいね、行ってらっしゃい。ぜひとも。はい、オムライスでもどうぞ。この島の良さを伝えてきて、旅人に。まあまあ美味しかった。ほい、それじゃあ。もやもやがいっぱいですね。てっちゃん。入るよ、入るよ。一緒に遊びませんか？遊びましょう。食べ物お宝シルエットクイズ。シルエットに表示されたアイテムは何なのか、3つの選択肢から当てましょう。全問正解できるかな。ほい、スタート。シルエットクイズ第1問。第1問、これは何でしょう。フレンチトースト。答えはフレンチトーストでした。フレンチトーストいいね。シルエットクイズ第2問。いい、ね、第2問、これは何でしょう。クマのぬいぐるみ。めっちゃわかりやすい。クマのぬいぐるみでした。イエーイ。シルエットクイズ最終問題。最終問題、これは何でしょう。お刺身。答えはきっとお刺身でした。ですよね。やったね。やったね。おめでとうございます。ありがとう。一つだけあげます。どれか選んでください。じゃあ一番大きいので。お宝タヌキの着物をもらいました。ありがとう。はっきり言いすぎてたまに人も傷つけてしまいます。その辺はね、人の気持ちを考えれるようにならんといかんよね。はっきり言うことはいい時もあるんだけれども、とりあえず気持ち優先で。はい、わかめちゃん、年下と4として。辛いことがあると死ぬ顔に出てしまうんです。何があったんですか。風邪も引きました。なるほど。なるほど、風邪ね。まあ確かにしんどいよね。はい、どうぞ。いただきます。夏風邪は治りにくいからね。って言っても一瞬で治るんやろうな、この薬で。ほら。有効成分が風邪の主症状に効きました。うん、それならよかったよ。お、レベルアップ。はい、それじゃあ道具で。化粧品セット。はい、どうぞ。道具、化粧品セットをプレゼントしました。お礼にこれもあげます。ほいほい、何。実用品ブランコをもらいました。ありがとう。もらった CD の曲は全部覚えちゃいました。ここで歌ってみましょうか。マジで歌われるんなら全然歌っていただきたいけど。あ、腐った牛乳だこれ。危険よ、危険よ。触れてはいけん。いただきます。それ飲んじゃうの。見た目からしてやばいよそれ。あー、そりゃそうでしょうね。腐った牛乳がさ、超大好物になる人とかおるんかな。怖い。お腹がきっと鋼でできてるんだ。恐ろしすぎる。ほい、それ。はい、何でしょう。ちょっと来てもらえますか。そうだよね、黒影さんとこだよね。まだ子供成長してなかったもんね。明治影が一人前に成長しました。この子の成長のために、どちらか口をも捉えてる感じ。マンションに一人暮らし立てようと思います。夫婦揃って口は同じような感じなのかな。どちらがこの子のためになるでしょうか。でもどちらと口をも捉えてる感じするよね。あ、ちょっと待って、旅に出しましょうか。そうですよね、それがいいと思っていました。立派な大人になるために旅に出て、旅て自分を磨こうと思います。頑張ってね。旅に出る前に、ね、何か整えた方がいいでしょうか。めっちゃ長いよね、名前。そのまんまでよろしい。旅先で出会った人に何か伝えたい言葉はありますか。特にないです。いってらっしゃい。この時のさ、このなんか旅に出る格好めっちゃ好きなんやけど、私。わかる。明治影は立派に旅立っていきました。記念にこれをもらってください。明治影くん、きっと立派になってまた帰ってくるはず。わからんけど。あれ、そういえばさ、おでこんところにあったあのほくろどこ行ったの。あった、髪の毛で隠れたのかな。なんかなかったような気がする。
そういえば生まれてすぐの時ね、なんか、鉄砲で撃たれたみたいな。鉄砲で撃たれた穴みたいな。めっちゃ目立つところにあったけど、気づけばなくなっていたわ、そういえば。頑張るね。あれ、黒影さんさっきまでなんか家で育児しよったみたいな感じやったんやけど。育児とは。もうだいぶでかかったよ。もう一人で旅に出れるでかさやもんね。瞬間的にでかくなったんかな。そんな途中でシュッてでかくなるもの？その瞬間を見たいんですけど。そのでかくなる瞬間を見たいんですけど。危ないよ、そんなちっちゃい時にね。海辺に。いつも思うんやけど、あの時のお母さんの体勢絶対きついと思うよね。めっちゃ中腰やん。すごい空気椅子やん。だってメッツカゲくんくんくんよね、男の子よね。まつげぶっちりやん、めっちゃ。目元は確実にメイちゃんに似とる感じやね。それ以外が黒影さん。あ、どちらかといえばやっぱりお母さんにな気がする。そして部屋のど真ん中でおまる。おまるを置くのってさ、トイレの近くとかじゃないの？大人用のトイレの近くとかじゃないの？違うの？私はそうだったんだけど。あんなね。え、だってちょっと行ったらキッチンじゃないの？あれ。やばすぎる。やった？結婚して、あ、元から大人やったんかな。メイチカゲよね、絶対そうよね。じゃなかったら身長もっと伸びるよね、きっと。近すぎるよ、メイチカゲ。いいね、いいね。近すぎるってば。お母さんはなんでそんなに驚いた顔をしているの、いつも。もっと離れなさい。ほっこり。ほっこり。久々のね、成長記録。はい、それじゃあ、ちょっとみんなに募金を募ります。さあみんなじゃんじゃん入れてってね。だいぶ人が減ってしまったけんね。今日は 25,540 円集まりました。ありがとう。そして、ヒルイチ。こんなもののカレッジセーターだよ。ふんふん。今日は即売日だから。かわいい。慣れないくらい安いよ、いらっしゃい。なんかあの外国のドラマとかでできそうな感じ。実用品 AR カメラをおまけしてもらいました。ありがとう。毎度あり。はい、そして、ミニュース見てこう。お願いします。どうしたの、何があったの？ネムちゃんでしょこれ。何なの、何があったの？何をやってるんだい、ネムちゃん。てか大通りって、あゆな島、あゆな島めっちゃ綺麗な通りあるんやね、やば。めっちゃ外国みたいやったけど。マジで？カルちゃんが事情を知っているらしい。ちょっと詳しく語っていただきたいんですけど。めっちゃ詳しく語っていただきたいんですけど、そこ。はい、ということで、じゃあ今回はね、この辺で
終わりにしたいと思います。これあれだよね、新しい人がどんどん増えていくまでの間に、アスマにユニコンちゃんへ再アタックをしていただきたいんだけれど、逆でもよき。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さあ次は一体どんな人が増えるのか楽しみにしていこう。